当該金番号表示付きについてです。こちらのモデルは成人の頭蓋骨標本から型を取り作成した実物大の頭蓋骨モデルです。外観からは頭蓋の形状、また縫合線などを確認することができます。科学科では関節円盤を見ることができます。こちらのモデルでは赤のペイントで金の騎士、青のペイントで金の亭主、そして緑のペイントで最長筋の付着部を表現しています。また各種の重要な部位および金の付着部には番号が書かれており、付属の部位名称表を参照することで各種部位金の名称を確認することができます。可動部と分解についてですが、可学、こちらを動かすことができます。また可学を止めているフック、こちらを外しますと可学骨を取り外せます。可学骨を外しますと外頭蓋底の構造をより詳しく見ることができます。次に頭蓋管、こちらが外せます。接続には磁石を使用していますので分解組み立てが非常に簡単に行うことができ、また落下の心配もありません。頭蓋管外しますと頭蓋管の内部の構造および内頭蓋底の構造を見ることができます。内頭蓋底にも番号が振られており、こちらも名称を確認することができます。また前頭骨の断面部、こちらでは前頭動を見ることができます。